はい、こんにちは、こんばんは。ゲーム動画でいこうです。温泉娘夜の花コレクションですね。チケットをゴールドのチケットをいただきましたので、夜の花セレクションガチャをやっていきたいと思います。カナデバーデン湯布院、ゲロミツキ絶対領域、そしてあれ出ない、そしてシュワシュワカエデメイド、我らがゆえのだ我らごとくなんだろうか、ダンケシェーケン、ひとまずこの10回 SR 一体確定らしいですね。 SSR ではない。SR はいいけど、期待せずに待ちましょう。これ SR 行くんじゃないの？あ、無理か。山中。空だ。うん。や、犬鳴き山だ。これは入刀ですね。なかなか出ないですね、湯の号。これも SR。SR じゃない、R。レアですね。これ SR 以上ですね。SR だと思います。おっと、これは宮坂カレンか。三が湯か。三が湯行ったな。さあ、これはどうだ？ SR か。おお、嬉しいですね。これも SR ですね。さあ、何が来る？おお、うなずき。見たま、天格。四体も一気に天格。しかも、この下のうなずきと、何だったっけはレベル20です。気がつけば。さあ、一方力が欲しいかならば授けてやろう。今回引いた目ではないですが、高山をあげます。もうすぐお金なくなっちゃいますよね。レッスン、どこまでレッスンできんだろう。あ、と思ったら最大のレベルに達してんのか。イブスキか。飯坂もレベル3までは行くんだけどな。力が欲しいかならば授けてやろう。はい、というわけで10回ガチャ引きました。 SR が4体も4体かな3体かな出ましたので、結構いい成績だと思います。まあ、本当は SSR 欲しいんですけどね。はい、これでスキルレベルも結構上がってき、特技レベルも上がってきたんです。なのいい戦いできるかと思います。結構東京にも行ってきたりして、そう、東京で何だったかな、そう、中野の付近に行ってきましたんで、中野区の中野、東京の、
そこにあの寺があって、新井薬師っていう寺がありまして、そこが実はスポットになっています。そんなことをしながら、スポットたくさんあるんで、川も旅行に行った時は温泉娘湯の花コレクションを立ち上げて、アクセスしてみたいと思います。また応援よろしくお願いします。ご視聴いただきありがとうございました。ゲーム動画でいこうでした。